皆さん、怠けながら体操はできていますか？怠け者の健康ビラチャンネルのあすかです。ここでお知らせです。今、怠け者の健康ビラチャンネルでは、朝から体を動かすのがしんどい、一人でやるのは辛い、なかなかダイエットが継続できない、という方に、毎朝8時に生放送を行っておりますので、ぜひお気軽に遊びに来てください。今回行うのは、足踏みとスクワットを30秒ずつ行えば、体がみるみる細くなっていく方法をお伝えいたします。どんどん脂肪燃焼効果が上がり、心肺機能も改善されて、便秘の改善、お腹のポッコリも減っていくんです。足踏みとスクワットを交互に行うことにより、あなたの体はみるみる変わっていきますので、これから一緒にやっていきましょう。これからお伝えする重要ポイントを押さえて、この体操を行っていかないとダイエット効果が出なくなってしまいますので、今から言うことを必ず守ってください。まず足踏みを行う場合ですが、この時は姿勢をまっすぐで、目線もまっすぐ向けていただいて、そして腕と足を大きく動かしていきます。動きはゆっくりでも構いませんので、できるだけ大きく動かすように意識していきましょう。そして足を上げるときに、しっかりとつま先まで上げるようにしておきましょう。そうするとこの足全体を使うことができますので、このつま先もポイントです。そして次にスクワットを行うときですが、うちのチャンネルでやっているスクワットは基本的に膝を90度も曲げたりはいたしません。少しだけ曲げるだけで結構です。膝を曲げたときに膝が前に出ないように、そしてお尻を下に落とす、これは一緒です。そしてこの時に太ももを触ってあげると、太もも全体が硬くなっている感じがあれば OK です。ではこの2種目を3セット行っていきますので、一緒にやっていきましょう。それでは1セット目の足踏みを一緒に30秒行っていきましょう。それでは皆さん、いきますよ。せーの、スタート。はい、それでは足と手を大きく動かしていきましょう。動きはゆっくりで大丈夫なので、下にもまっすぐ向けていただいて、足と動きを大きく動かしていきましょう。意外と30秒ね、行うのはあっという間に終わりますのでね、しっかりとその時間だけ動かしていきましょう。あと残り10秒です。頑張っていきましょう。あともうちょっと頑張って、呼吸を止めないでくださいね。はい、OK です。では、次にスクワットに入りましょう。このお尻を落とすことを意識して行っていきましょう。それでは、いきますよ。せーの、スタート。はい、お尻を落として、ゆっくりでね、膝を曲げていきましょう。膝を曲げるというよりか、この股関節を曲げるような意識でやっていただければ結構です。はい、呼吸を止めないで、ゆっくりとでいいので行っていきましょう。膝が痛い方は無理に行わなくても大丈夫です。もう本当にね、これよりもっと浅く曲げていただくだけでも結構です。目線をしっかりと前向けて、ゆっくりで行っていきましょう。はい、OK です。というような感じで動かしていきましょう。では、このまま続けて2セット目に行きましょう。今のだけでも結構しんどいなって感じた方は、1セット行うごとに空気を入れていただいて、次に行ってください。それでは2セット目の足踏みをやっていきましょう。それでは行きますよ。せーの、スタート。はい、手足を大きく動かしていきましょう。呼吸を止めないでしっかりとね、息をしていきましょう。そして大きくね、このように動かしていくことによって全身の筋肉をですね、動かすことができますので、どんどんですね、むくみが取れていったりとかですね、あとはこの基礎代謝ですね、これがどんどん上がっていきますので、さらに体が痩せやすくなっていきます。あとはこの心肺機能もね、整っていきますので、息切れもですね、なくなっていきます。はい、OK です。では、続けてスクワットに行きましょう。それでは、いきますよ。せーの、スタート。はい、それではお尻を押してもらって、しっかりとこの太ももをですね、ここに力が入るように、ま
ていきましょう。ちょっとね、分かりにくい方はこうやって太ももをね、触りながら膝を曲げていただけると、こうやってね、足全体に力が入っているのが分かるかと思います。はい、あと10秒頑張って、ゆっくりですからね。途中しなかったらね、ちょっと休憩しながらやってくださいね。もうちょっと頑張って。はい、OK です。いかがでしょうか、皆さん。今、2セットやりましたけども、体がだいぶ熱くなってきているのが分かるかと思います。この調子で、あと1セットだけやっていきましょう。それでは、最後の3セット目いきます。いきますね。せーの、スタート。はい、足を動かしていきましょう。これで最後です。呼吸を止めないで、しっかりと腕と足を振っていきましょう。で、この時にね、つま先が垂れていかないでね、足を上げていきましょう。はい、しっかりと動かして、あともう一つです。残り10秒。はい、頑張って。腕と足を大きく振って、あともう一つで終わりですよ。頑張って。OK! それでは最後のスクワットに入っていきましょう。これで終わりですんでね、しっかりとやっていきましょう。それでは、いきますよ。せーの、スタート。はい、それでは最後のスクワットやっていきましょう。しっかりとね、お尻を落として、お尻をね、落としていきましょう。もしこの時膝が痛いという方はですね、膝がもしかしたら前に出てしまっている可能性がありますのでね、その時はこのね、つま先が前に出ていかない、つま先が前にね、膝が出ていないか確認しながら足をね、曲げてみてください。あともうちょっとやばいです。あと5秒、お待て、お前です。はい、 OK。 はい、皆さんお疲れ様でした。今、体の方はめちゃくちゃ熱くなっているかと思います。これを1日に最低1セットできる方は1日に3セットやっていただければ、体の脂肪はどんどん燃えてより痩せやすくなっていきます。ご自身の体に合わせてやっていただけると、体もそれに慣れてきて体を動かすのが楽しくなっていきます。なので、それを目指して痩せ体質にやっていきましょう。あなたなら必ずできます。皆さんにお知らせです。こちらの動画も一緒に行っていただければ、さらに脂肪燃焼効果が高まっていきます。なのでぜひ一緒に行ってみてくださいね。 YouTube を見ている方からコメントをよくいただくんですが、もっと皆さんでこのチャンネルを盛り上げていきたいので、どんどんこの下にあるコメント欄にコメントを残していってください。そして皆さんで情報を共有して、お互いに高め合っていきましょう。そうすれば皆さんのやる気もアップして、一人で頑張っていることがなくなっていきます。なので、皆さんでどんどんコメントを盛り上げていってください。皆さんのコメントをお待ちしています。運動はできてるけど、食事制限をどうしたらいいかわからへん、というそこのあなた、YouTube のチャンネル名の横にあるメンバーになるを押していただいて、怠け者の健康美容チャンネルの公式 LINE アカウントに登録していただければ、お食事に関することはもちろん、その他ダイエットについてのご相談など、お受けすることができますので、自分じゃわからないという方は、ぜひ登録してくださいね。体操も頑張ってやってるけど、あんまり変化ないなぁ、という方は、当院のホームページから、LINE 公式アカウントに登録していただき、そこから当院に直接ご LINE ください。そうすれば、直接お悩みを聞くことができて、お体の悩みを解決することができますので、ご連絡お待ちしています。外で運動するのがめんどくさい、ハードな運動ができない、少しだけ体を動かしたいという方は、このチャンネルの体操エクササイズを行っていただくと、体が動かしやすくなり、血液やリンパの流れも良くなって、体の代謝も上がり、どんどん痩せやすい体になっていきます。ぜひ私と一緒に体操をしていただいて、より美しい体になっていきましょう。では最後までご視聴ありがとうございました。それではまた。